8時0分に車両目、お気に入りの特等席、隣の人眠そうですね、そんな日常。8時7分開くのは向かいのドア、息を呑む言いかけてたその言葉は今日も逃げた。きっかけシンプルでいいのに育児ないな、勇気のテスト乗り越えなきゃ、逃げるなっておはようのオーディションして、弱虫な自分に勝って、金曜日は頑張らなくちゃ、だって二日会えないから、ねえ眠そうな君を見てる、それだけで満足しちゃってダメだって、頑張らなくちゃ、そっと声に出してみた。8時0分に車両目、座られてた特等席ついてないな、空模様まで泣きそうです。8時7分準備まだ、ちょっと待って、ドキドキが震え混じり、その言葉はかき消された。雨宿り立ち尽くす僕に傘を、少し恥ずかしそうに下を向いた。ありがとう、震えていた、練習してない言葉言えたから、頑張らなくちゃ、だって二日会えないから、ね大好きな君を見てる、それだけじゃ満足しなくて、月曜日頑張らなくちゃ、そっと声に出してみた。ミラーボールありがとう。夢では自然に話せるのに、勇気のテスト乗り越えるから、少し待ってて。おはようのオーディションして、髪型もバッチリ OK、 8時7分に君を待ってる、だって今日は言えるから、おやすみも言いたいけれど、ちょっと待って、大好きな言葉なんだ、だって君に会えるからね。ミラーボールもありがとう、クーガーありがとう。ハニーワークスさんで金曜日のおはようでした。ありがとうございました。